ます、今日は道元禅師の、中国留学中の、体験の2番目の大きな出来事の場面に入ってまいります。それでは最初に日本語のテキストから読んでいきます。27ページ、中ほど2、4、6、8行目下からです。また嘉定16年水野と羊5月の頃、慶元の薄利にあり、鷲津摂太のついで一老僧ありきたる年60虚歳、一時期にすなわち薄利に至って我が国通て和人を訪ね交う。三蔵他を称して差を喫せしむ。他の所在を問えばこれすなわちこれ愛空王山の天祖なり。他曰く、我はこれ聖職の人なり、京を離れること40年を得たり、今年これ61歳、高来ほぼ諸法の僧侶を経たり、千年今古雲里に住す。幾王を訪ねて肩しうろんにすぐ。しかるに去年戒下寮に本寺の天祖に見てらる。明日5日にして一句すべて後期するなし、面従をなさんと要するに、いまだ仁のあるあらず。よって徳徳としてきたるは仁を尋ね交う皇帝十方の運能に供養せんとすと。三蔵他に問う。行く時か賢を離る。ぞ曰く、最良。三蔵曰く、行くを斜里を去って多少の道かある。ぞ曰く、34、5里。三蔵曰く、行く時か寺里に帰り去るや。ぞ曰く、女根陣を買い終わらばすなわちいかん。三蔵曰く、今日着せずして愛返しかつ薄利にあってせったす兄高潔縁にあらざらんや。道元天祖禅師を供養せん。ぞ曰く、不可なり。明日の供養我もし完せずんば、すなわち不是にしおわらん。三蔵曰く、自利何ぞ同時の者の採縮を利益するなからんや。天祖一位不在なりとも何の完結あらかあらん。ぞ曰く、我老年にしてこの職をつかさどる、すなわち猛牛の弁道なり、何をもってか他に譲るべけんや。また来るとき、いまだ一夜宿の暇をこわず。三蔵また天祖に問う。ぞ尊念、何ぞ座禅弁道し、個人の和刀を関せずして、煩わしく天祖に見てて主観にさむす。何の工事かある。ぞ大将して曰く、外国の公人、いまだ伝道領得せず、いまだ文字を取得せざることあり。三蔵他の院地の輪を聞き、骨念として発山共振して、すなわち他に問う。いかにあらんかこれ文字、いかにあらんかこれ伝道と。ぞ曰く、もし、文書を咲かせずんば、兄、その人にあらざらんや。三蔵、その神増え。ぞ、曰く、もし、いまだ領得せずんば、他時、後日、幾王山に至れ。一番、文字の通りを少量しさらんことあらんと。院地に語り終わって、すなわち座を立って曰く、日暮れなん。急ぎいなんと、すなわち帰りされる。以上です。Next, I read the English text. 40, page 40. 2. From the end of this page, 10 line or something.
Another time, in the fifth month of the 60th year of the Katei period, I was on my ship at Kuingan while I was talking with the Japanese captain. An old monk arrived who looked about 60 years old. He came straight into the boat and asked one of the crew if he could buy some Japanese shiitake mushrooms. I invited him to drink some tea and asked him where he lived. He was the tenzo at the monastery at Avunwang Mountain. He said, I am from the western part of Shishan and left home 40 years ago. This year I'm 61 years old. I have spent time at many monasteries in various areas. In recent year I stayed with Guyun Daukon. When I went to practice at Aiwan Monastery, where I have been kept very busy. Last year, after the end of the summer practice period, I was appointed Tenzo of the temple. Tomorrow is the fifth day celebration, and I do not have any special food to serve. I want to make noodle soup, but I do not have any mushrooms. Therefore, I came here to try to buy shiitake to offer the monk from the 10 directions. I asked him, what time did you depart from here, there? The Tenzo said, after lunch. I said, how far distant from here is Aiwan? The Tenzo said, 34 or 35 li. I said, when are you going to town to the temple? I returned to the temple. The Tenzo said, as soon as I finish buying the mushrooms, I will go. I said, today, unexpectedly, we have met and also had a conversation on the ship. Is it not truly fortunate opportunity? Allow Dogen to offer food to you, Tenzo Zenji. The Tenzo said, it is not possible. If I do not shiitake, do not take care of tomorrow's offering, it will be done badly. I said, in your temple, aren't there some workers who know how to prepare meals the same as you? If only one person, the Tenzo, is not there, will something be different? The Tenzo said, during my old age, I am handling this job, so in sanitary, I am going this wholeheartedly practice. How could I possibly just give away? So when I came here, I did not ask permission to stay away overnight. I then asked the Tenzo, Venerable Tenzo, in your advanced years, why do you not wholeheartedly engage the way through Zazen or penetrate the words and stories of the ancient masters, instead of troubling yourself by being Tenzo and just walking? What is that good for? The Tenzo laughed loudly and said, oh, good fellow from a foreign country, you have not yet understood wholeheartedly engaging in the way, and you do not yet know what words and
phrased or. Hearing this, I suddenly felt ashamed and stunned, and then asked him, what are words and phrases? What is wholeheartedly engaging the way? The Tenzo said, if you do not stumble over this question, you are really a true person. I could not understand at that time. The Tenzo said, if you have not yet fully gotten it, sometimes later come to Ongan Mona Mountain, we will have a complete dialogue concerning the principle of words and phrases. After saying that, the Tenzo got up and said, it's getting dark and I am going now. Then he left to return home. Each of this. それでは、隠していきます。また家庭16年水野と羊5月の頃慶元の薄利にあり和紙接待の継いで一郎宗来たる年69歳一時期にすなわち薄利に至って若国に通って和人を訪ね買う三蔵他を称して佐を喫せしむ他の所在を問えばすなわちこれ愛久王山の天図なりと、道元禅師1223年3月終わりに、博多を出港して中国に、到着した時の、話です、この時5月、到着したのはおそらく4月の初めではないかと言われているようですけれど、しばらく道元禅師は、港に滞在してたようです。それは1ヶ月とも2ヶ月とも3ヶ月とも言われていますが、しばらく滞在していた折の話なので中国に到着してすぐですね。昨日の天祖さんの、に出会った話はもうすでに、肩した後なので、この昨日の話よりまだ前段階の話が今日になります。そしてある日道元禅師が日本人の仙道さんと話をしてた、多分雑談かなんか世間話をしていた。 その時に、一人の老僧がまっすぐに自分の船にやってきて、歩いてきたのを見たんですね。そしてその老僧は、まあ、見るところ60歳ぐらいということでした。でまっすぐに、道元禅師の乗っている船に来て、日本の、日本から来たお客さんに、まあ船のお客さんですから多分日本の商人に、商売をしに来た人に仁を尋ねてかる。仁っていうのは、干し椎茸、英語の、翻訳も干し椎茸になってますが、この仁という字はどうも桑の実という意味しかないっていうふうに言ってる人もあるんですけど、じゃあ桑の実をその後に続くうどんに何に使うんだっていう話で、どうもその人はイーストのように発酵させて使うのにこの乾燥した桑の実を使うというふうに言ってる人もありました。まあとにかく日本から届いたその乾燥椎茸または桑の実を、ないかと聞いて、その和尚さんは買っておられました。で道元禅師はおそらく船の上で中国にはきっといろんな希望と、なんだろう、楽しみというか修行するその、インテンション持って、行ったところ
しばらく、立ち往生じゃないですけど足止めを食らっていたので、きっとお坊さんを見て、中国でお坊さんを見て、うわこれはと思ったに違いありません、想像するところ。そして、もうすぐさまどうぞどうぞと言って、お茶でもどうぞと言って、その老僧を招いてお茶をお出ししました。で、まあ初めて会った人の話の中に大体まあ最初に出てくるのは、どこから来たんですかということで、その老僧はどうやらアイクオーザンの天祖さんだったということで、アイクオーザンっていうのはなんか、中国あの辺りの名刹らしいということで、なんか五山に数えられるということですけれど、そのアイクオーザンといえばということで、道元禅師はもうさらに、この老僧に興味を持ったにと思います。持ったに違いありません、です。そしてた曰く、我はこれ聖職の人なり、今日を離れること40年を経たり、今年これ61歳高麗保母諸法の僧林を経たり、千年言語運理に従す幾王を尋ねて語し無論にすぐということで、それから老僧が話すには、まあ、私は西の方から来たし、聖職というのは今でいう四川省のあたりです。四川省から来た、ふるさとを離れてからもう40年になる、で今年でもう61歳、これまであっちこっちの僧侶に行って、修行をしてきた。つい近年は言語運理に従すというのがちょっと、意味合いがいろいろあるみたいなんですけど、運理禅師という人が従事をしていた幾王山というふうに読んだ方がすんなりかなと思います。ある人は言語、古運というお寺に住んでいたとか、一時、仮住まいしていたとか、いろいろあるんですけど、ここはどうも古運禅師という方がおられたっていうのが、すっきりいくような気がします。そして幾王を訪ねて、でその幾王愛光山をに本格的に修行に入った、まあそれからはうろんにすぐ、うろんっていうのはなんとなくぼちぼちと修行して時間、修行の時間を過ごしていたと。しかるに、去年戒下寮に本寺の天祖に見てらる、明日5日にして一句すべて降吉するなし、面従をなさんと要するに、いまだ陣のあるあらず、よって徳々としてきたるは陣を尋ね凍て実法の運動に供養せんとすと。で、まあなんとなくぼちぼちと過ごしていたんですが、にもかかわらず、しかるにというのはにもかかわらず、去年の戒下寮、まあ61歳でもう高齢だし、まあそんな大した修行らしい修行もしていないと、まあ自分で謙遜しての意味合いでこのうろんというのは書いてあるんだと思うんですけれど、それなのにこの愛久王山の天祖に任命されたと。おそらくこの老僧と、道元禅師のその天祖っていう言葉の意味合いが、おそらく天と地との差があったと思いますけど、きっとこの老僧はかの天祖和尚に任命されたと。それは立派な
童心を持った高僧方が勤めてこられた天尊に自分が当てられたんだということで、しかるにという言葉が、でそういうニュアンスを受け取ることができます。きっとこの時道元禅師の天尊のイメージは平料理当番かぐらいしかなかったのではないかと思います。そして明日5日というのはなんか端午の節句と書いてあるものもありますけれど、どうも僧堂では、二僧堂でも祝日で4と9の日は海浴でお風呂があって放散です。5日ごとで、一説には、3と5の日は浄土があると、住職の大きな説法の日だと。でこの日はとてもスペシャル、特別な日なので、何か美味しいものを作りたいんだけど、何かいいものがないと、それに値するいいものがない、それで念住をなさんと要する。念住というのは、うどんとかすいとんとか言われています。とにかく小麦粉の入ったお汁のようなもの、それをおそらく安泰寺でも麺類はみんな好きですけれど、きっとこの当時の、雲水さんもみんなうどん、小麦粉で作った何かそういうものがとても好物だったであろうと。それで念住をなさんと作ろうと思ったけど、その念住に必要な陣がないので、そのためにわざわざそれだけのために、来ましたと。それで陣を買って美味しい念住を作って、もう方々からたくさん集まっている雲水さん、修行僧にぜひ食べてもらいたいということ、いきさつです。三蔵他に問う、行く時か賢を離るぞ、いわく最良。三蔵いわく、行くをシャリを去って多少の道かあるぞ、いわく34、5里。三蔵いわく、育児か自利に帰り去るやぞ、いわく余今人を買いおわらば、すなわちいかん。そして私は、いつ、寺を出発したんですか、と聞くと、昼食後、そして、愛久王山からここまでどれぐらいあるんですか、34、5里というのは、だいたい20キロですね。私日本の1里と中国の1里があるということに知りませんで、最初日本の1里で計算していたら、えらい米子の我が家から安泰寺ぐらいまでの距離があって、これを歩いてどうやって帰るんだろうと、その日のうちにと思っていたんですが、どうやら一里は560メートルということで、20キロぐらいありますと言いました。そしていつお寺に帰るんですかと聞くと、今、陣を買い終わったらすぐにでも帰りますと言いましたですね。この20キロ歩いてわざわざみんなに供養するために来られたっていうのも一つの、童心と言いますか、童心といえばあれなんですけど、みんなに美味しいものを作ってあげたいというその思いですね。20キロあって、だいたい 1キロ、じゃない、4キロ1時間で4キロですね、徒歩で。この時代車ではないでしょうから、少なくとも、自転車があったらもっと早いと思います。1時間か2時間で来れる。で徒歩で20キロ歩こうと思ったら、昔の人ですから、だいたい1時間6キロ歩けるとしても
3時間強歩いてこないといけない片道で、また3時間ちょっとかけて帰っていかないといけないという、この長い道のり時間をかけて自分の足で、椎茸を買いに来た、天祖さんのこの姿勢は、あの道元禅師がこのここまでのさ、初めからここまでのところで言っていた、あの自分の手でするとか、心を込めて行うっていうことの一つの表れではないかと私は受け取っています。で次に行きます。三蔵曰く、今日着せずして愛返しかつ薄利にあって切ったす兄高潔縁にあらざらいな、道元天蔵禅師を供養せん。蔵曰く、不可ない明日の供養、我もし完せずんばすなわち不是にし終わらん。ここで道元禅師はきっと、うわ、中国のしかも老僧ですごい40年も修行してきたいお坊さん、もっと話が聞きたい、すごくそういう気持ちがいっぱいだったんでしょうね。この時道元禅師は24歳ですから、40年もあの修行してきたお坊さんに、中国のお坊さんに、中国の本場の仏教、本当の禅が聞けるんじゃないかと、きっともう心の中でワクワク、していたではないかと思います。それで今日、思いもよらず、天蔵尚さんに出会って、しかもちょっと船の中でお話もしました。これはいいご縁じゃありませんか、ぜひ、私があの天蔵尚さんあの供養したいので、ぜひ泊まっていてください、今夜一晩船に。ワクワクしてうわーっとなって言ったところ、天蔵尚さん曰く、不可なり not possible、それはできませんとはっきりと断られてしまいました。なぜかというと、明日の供養、我もし完せずんばすなわし不是にし終わらん。明日の、その特別な、行事、食事を私が関わらなければうまくいかないでしょうと言いました。自分がやらなきゃうまくいかないでしょうっていうのは、なんとなく聞き方によっては、あ、私じゃないとみんなできるわけないよっていう、意味にも取れるんですけど、この言葉だけから聞いたら、このところは昨日の、ミカエルさんのパート、他はこれ我にあらずという意味合いと同じものを含んでいると私は受け取っています。で、これはまた後で少し話したいと思います。そして次、三蔵曰く、自利何ぞ同時のものの再宿を得りするなからんや、天蔵一位不在なりとも何の完結かあらん。そして道元禅師はすっかり断られてしまったんで、どうして明日のご飯ぐらいみんなできるでしょうって、それぐらいの人数、そんな大きなって、おそらく愛好山には何人か知りませんが、100人単位で、修行僧がいたと思いますね。もしかしたら500人とか1000人とか言われていますけれど、とにかく大きなお寺ですから、そんなに大きなお寺たくさん人がいるでしょう、明日のご飯ぐらい作るのは誰かいるでしょうと道元禅師は言いましたね。まあ、なんせお坊ちゃんの24歳ですから、あのとにかく自分があのこの天蔵和尚さんから話を聞きたいから、まあ、それが一心で道元禅師も迂闊にこんなことを言っています。そして蔵曰く、我老年にしてこの職を司る、すなわち猛牛の弁当なり、
何をもってか他に譲るべけんや。また来るとき、今だ一屋宿の暇を壊す。そこで、天蔵省さん、うん、ですね、老僧は、そんなあなたがいなくても大丈夫でしょうって言われた道元禅師の言葉に対して、私は年老いてからこの大事な重要な天蔵という役割をもらったんだと。すなわちこれは猛牛の面倒なり。猛牛というのは、70、80、90お年寄りのぐらいのお年寄りのことを言うそうですけど、まあいわゆる棺桶に片足突っ込んでる、まあ、人生の終わりの、私の人生のもう最後の修行ですと。それをどうして他の人に譲ることができますかというふうにこの老天祖は言いました。そして付け加えて、それにここに来るとき、一泊してきますと、届けはしてこなかったんだ私は、ということです。そうなんです。来るとき、いまだ一屋宿の暇を壊す。わかりません、私たちだったらそんな状況だったら、あ、まあいいか、一泊ぐらい、じゃあちょっと電話しとくわってぐらいで、きっと道元禅師の接待、ご供養を受けたと思いますけれど、この老天祖はそうじゃないですね。で、この言葉、今だ一屋宿の暇を壊すのを読んだ時にですね、本当に、その前に一時期に、すなわち、薄利に至って、まっすぐに、脇目も振らず、まっすぐに道元禅師の乗っている船に行ったんですね、この露天祖は。だからその行動もこの言葉と、あと買い終わったらすぐに帰りますと言ったこの言葉と、ずっとつながっていると思います。一つ私が思い出すのは、私が最初に安泰寺に来て初めての時かな、龍和さんのところの田植えに手伝いに行きました。それは道長さんとあと3人4人、全部で4人だ、行きました。で、まあ、大体鳥取の方に行く時には業務センターによって安泰寺の買い物をして帰ってきます。その時は鶏ももらって帰りました。まあ道長さんのことですから、ビュンと行って、ちゃっちゃか仕事を、田植えを終わらせて、でご挨拶もそこそこに、出発して、で買い物をして安泰寺に帰ってきたんですけど、まあ、なんせ私ともう一人スペインの子もいたのかな、スーパーマーケットに久しぶりに行くので、あ、こんなものがある、こんなものがある、キョロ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 、スーパーでうろうろしていたらですね、はっと気づけば道長さんの姿がないんですね。どこに行ったやらと思いきや、もう車のとこまで帰ってる。そして、帰ってきて、ビュンと帰ってきて、外食堂でご飯を食べて、お風呂にシャワーに入ってお風呂に浴びて、だいたい7時の夜座はみんなと一緒にやりました。脇目も振らず、することだけをピシッとしてこうやって帰ってくる、無駄なことが何もないのにすごく、びっくりしたというか、自分が、なんかキョロキョロしていることが恥ずかしくなった、そんな思い出がありますけれど、なんかここの文章を読むとそのことをね思い出しますね毎回。
one of example I talked now. The connect of the this all the Tenzo said. I have to come back to today. He didn't accept the Dogen's offering. Not possible. I have to go back today. I will go back today. And then just after buy the some mushrooms, after I will go back to the temple. He said, I remember that one of the example, the when I help Ryowa-san, the Taue, planting rice with Dojo-san and some people, I go to there first time. Always Dojo-san, when we came back to here, we go to the supermarket to buy something for the antage. And then I and the maybe Spanish sugar together, I go inside the supermarket. So many things, because we didn't go supermarket maybe a few months or what chocolate? Ah, here, something. Wow, very cheap or something. We watching around. And then I realized suddenly Dojo-san, where I couldn't find him in the supermarket. And then he already go to the car. And then maybe he started the car. Say if we watching around, without pay attention for Dojo-san, maybe Dojo-san go back alone to here. That's meaning is that this Tenzo, he doesn't watching around, just do his responsibility. So I remember this story. で次三蔵天蔵に問うぞ尊念何ぞ弁道座禅弁道し個人の和刀を関せずして煩わしく天蔵に見て痴漢にさむす何の工事か。外国の公人、いまだ弁道を領得せず、いまだ文字を知得せざることあり。という会話。天蔵省さんが、どうして私の仕事を他の人に譲ることができるんですか？と言ったときに、道元禅師は、そんなもう60にもなって40年も修行してきてどうしてこの年になって座禅したり経典や公案を勉強したりしないんですかと道元禅師はそしてどうしてそんな面倒くさい天蔵の仕事なんかせっせとやってるんですか。若い道元禅師は聞きました。相当失礼なことだと思いますね。だって40年も修行した老僧相手に私二層堂にいたらこんな軽々しくはこう会話できないぐらいの随分な尊粛尊いお方。なんです。まあ日本では名前だけですけど、まあでもこの人はそういう人だと思いますね。
で24歳の道元禅師はまあお坊ちゃんなんでね遠慮もなかったんだと思いますけど、どうして座禅したり経典読んだり しないんですか、めんどくさい天蔵の仕事なんかしてっていうことを言っています。なんかいいことがあるんですかそんなことしてと、これはすごく、まあ、道元禅師も後で言ってますけど、あのその時の日本のお寺の体質がこうだったと思いますね。掃除や食事、作ったりすることはそのお坊さんの仕事じゃないと、お坊さんはプライドを持って、私たちはそんなことはしません。多分ね、衣着てチンと座ってたりと、分かんない。あ、まあ話によるとなんかあっち側で天蔵の部屋にいてもなんか寝転がってたりとか、あの雑談したりとか、していた。まあとんでもない食事なんか、どうしてお坊さんが食事を作らないといけないんですかぐらいの、空気だったんだと思います。それで道元禅師がそんなことして何かいいことあるんですかと、ちょっと小バカにした感じもするんですけど、まあその若い道元禅師の勢いある言葉に、この老僧は大笑い、大笑いというか、ああまあ、ああかわいい、でも熱心な、若いお坊さんだなという意味合いがこの大笑い、大笑いと対象笑う裏側にはあるんだと思うんですけれど外国から来たなんか徳の高そうな人に見えるけど、あなたはまだ修行ということをよく分かってませんねと、文字というものがどういうことかも分かっていませんねと、サクッと言われてしまいました。そしてインチの話を聞き、骨念として発願共振して、すなわち下に問うと。道元禅師はなんか笑われたと、笑われて、しかも自分はきっともう、あすごい頭のいい人っていうか、まあ、少なくとも出家してから10年間は比叡山だったり臨済のお寺に行ってからも、修行してきたつもりだった道元禅師は、これこそが修行だと思っていたんですね。きっと座禅をしたり経典を読んだり、語録を読んだり、そういうものを読んで理解して、座禅することが修行だと思っていた、お坊さんの修行だと、仏道修行だと思っていた。ところがそれを道元禅師のこの修行っていうイメージをこの老天像がピュッ取り払っちゃったわけですね。一括したポーン。で道元禅師は骨山共振し、骨山共振して急にすごく恥ずかしくなった、恥ずかしい気持ちになって、驚いた、目から鱗って言いますけど、自分が今まで全く分からなかったことを突然にパッと突きつけられて、ちょっと恥ずかしい思いもしたのと同時にすごく驚いたと。で本来ならここでもう黙ってしまうと思うんです。日本人は、まあ、分かんない、多分松岳さんだったら黙ってしまうと思うんですけど黙って、なんでと心の中で思うのが、まあ、普通の人だと思うんですね。
道元禅師が普通じゃなかったのはここだと私はちょっとすごく感じましたね。すなわち他にといかにあらんかこれ文字、いかにあらんかこれ弁道。道元禅師はそんな自分をちょっと小馬鹿にされたのもあり、そして自分の全く知らないものを突然突きつけられて、でもその次の瞬間にまたこの質問ができたのはすごいなと思いますけど、いかにあらんかこれ文字、いかにあらんかこれで、文字とはどういうことですか、どういう意味ですか、修行とはどういうことですかと、質問。これは、道元禅師がずっと自分の中で持っていた疑問、ずっとずっと比叡山を降りる時から、まあ、かれこれ 10年近く持っていた疑問がここに現れて、いるんじゃないかと思います。だからこそこんな風にとっさに、そういう言われたとっさにこういう返事ができたと私は解釈しています。そして象曰く、もし文字を咲かせずんば兄その人にあらざらんや、ということで、あなたがその疑問に持っているそのことをうっかり見過ごさなければ、もしくはそれをいい加減に、その疑問をいい加減にしなければ兄その人にあらざらんや、あなたはそれは理解することができるでしょうっていうことは、すなわちこれは悟ることができるでしょうという意味も受け取れるかと思います。三蔵その神増え、そんな風に言われたけど全く何のことかわからなかったと道元禅師は振り返っています。蔵曰く、もし今だ領得せずんば、たじ後日育王さんに至る、一番文字の通りを称揚し去ることあらん、ですね、多分その時は全く分からなかった道元禅師の様子を受け取って、ああもし分かんなかったらいつか育王山に来るといいよ、一つこの道理、文字とは何かと修行とは何かということをゆっくり語り合いましょうと言ってくれました。ああこれはちょっと温かな感じもします。若いもう意欲あふれる道元禅師を見て、老天祖は、よしゆっくり話でもしようと言ってくれました。陰地に語り終わって、すなわち座を立っていわく、日暮れすぎなんと、日暮れなんと、暮れなん急ぎすぎなんと、すなわち帰りさん、まあそういうふうに言って老天祖は立って、ね、ああもう日が暮れた、帰らなくてはということで帰っていかれました。だからまあ片道3時間今日かけて、5月の日暮れ、もう日が暮れてしまったんですかね、これ暮れなん、日が暮れて帰ると、寺に帰るときっと多分6時、6時半、7時前に出発したとしても、寺に帰ったらもう10時過ぎる、そこから明日の用意をするですね。この椎茸、干し椎茸か桑の実かを持って帰ってしなければいけない、けどそんなことは想像するとは大変だなと思うんですけど、この老天図は、まあ、それこそ自分の仕事だということでやってお
来られるその姿勢です。んで、ここで、ここで大きなトピックだと思います。その昨日のミカエルさんのとこ、他に、他はこれ我にあらずというとことさっきつながると言いましたが、イエスタデイトピック from ミカエルさん、 Others are not me。 I think also today's I felt also same topic from here、まあ、Tenzo said, Dogen invited him to stay one night. And then Tenzo said,Not possible. It is not possible. If I do not take care of tomorrow's offering, it will be done badly. Tenzo said, I received the same message from yesterday. Others are not me. This is the meaning. Now I talk in Japanese.彼はこれ我にあらず、私がやらなくては私がやったことにはならないということですね。これを読んでいるときに二つ、私はと思い出しました。この一つは青山老子の御提書の中に、よく出てくる随所に主となるっていう言葉を何度も聞きました。随所に主となる、至るところで自分が主体的に働くっていうのはその、労働ではなくて主体的に関わっていくっていう意味です。この主体的
随所に主となるっていうことの具体的な例で言うと、一つには自分で責任を持った対処する、それはすごく特別なことではなくて、掃除をするのもその掃除の場所という場所ところで主となれると思うんですね。随所、掃除の場所で主となるっていうのはどういうことかというと、きちんと掃除をするということだと思います。掃除の時は掃除をする、掃除の時間を過ごしただけじゃなくって、掃除がきれいにしないといけないという行為なので、それが同時に現れてないといけない。それが掃除の時の主体性だと思うんですね。もう、あ、それと同時に周りがどうやって、どこをやってるかっていうことも同時にキャッチして、まあ無駄がないように動く、それこそ安泰に来た年よく言われてたのは、人が掃除した後また掃除するっていうのは自分で責任も取れてないし主体的にもなってない行為だと思います。それはなぜかというと、やったところを、まあ、次の日にもう一回するのはいいけど、今やったところをまた掃除するのは全くその理にかなっていない行為だと思うからです。それと、もう一つは、責任を持つっていうことは言い訳をしないということだと私は、理解していて、あ、ちょっと昨日思った、あ、随所に主となってないなと思った例が、昨日正岳さんかまどで火を焚いてて、すごい煙が出てたんですね。脇からボーボー煙が出ていたと。最近そういうのを見かけるんで、ちょっとどういうふうに燃やしてんのかなと思ってちょっとこう覗きに行った。そうすると大きい木やちっちゃい木やいっぱい入ってた、木が中に。で、あの、多分かまどの許容量減ってるんだと、燃やす許容量減ってるんだと思うんですね。そしたらその木もこうまっすぐにこう入ってるから空気が入らないから燃えないんです。燃えたくてもきっと木は。で、横から煙が出てきて、しかも煙じゃない、あれはすすも出てきてたもん。で、あれ、これはこの燃やし方だとちょっとまずいんじゃないのって言った。で、私がまたいつものように余計なことを言うんですけど、このストーブもだいたいこの広間のストーブすごい煙が出るし、なんか燃やし方にだいたいちょっと最近小学さん疑問を持ってたんだよ、これもこうなんじゃないのと言った。やっぱり空気を入れてやらないと火は燃えないよ、薪には火がつかないよ、空気がないとって言ったの。そうすると、このストーブにはこんな木使ったって無理ですよねと小学さんが言ったんで、私あれそれ人のせいですかって思ったんですね。だからそう言い訳しちゃいけないんだよ。言い訳しちゃいけない。あ、そう、あ、そう。で、あれ人のせいですかって、自分がちゃんとストーブ あのどうやったら、このストーブはどうやったら火がこううまくこう回るか、どうやったら煙が出ないか、いや、それはかまどでもそうです、ボイラーでも。で、最初からほらこの木がほとんどないのにでかい木にボンって入れしているから、いやいや、そりゃそうです、そりゃそうです、だいたいこんな木が用意してあるからみたいなことを言ったんで、でもそれは
もう準備してあるし、しかも生えるんだから、その木をどうやって大きな木に育てて大きな木がつくようにしていくかを自分が考えるのが随所に主体と思ったんですね。先のがみんなでかいバスクリーなんか置いてあるんですか？ちょっと山じゃん。私がわざと置いてる、火がしっかりついた時には大きいじゃないと、小さいのばっかり使ったらあとまだ1ヶ月以上あるんで、もう遅いですで、そう、そうなん、まあ一つの例としては随所に主となる、自分で責任を持つんですね。で、昨日の朝、またごめんなさい、小学さんのことで申し訳ない、昨日の朝座禅の時にね、確かに初めてだった、あのストーブがうまくいかなくて寒かった、でガーッとここ火を燃やしてあった。そうすると餅が次から次から焦げていったんで、あのミカエルさんが火をちょっと小さくした。そしたら小学さんやってきて、こんな日じゃ子供が寒くていけないって言うから、いやここ今もう300度近くあって餅が焦げるからミカエルさんが小さくしたんだよ今って言ったら、なんか寒くてどうとかって言うから、寒いことが問題ですかって私はその時思ったんですね。しかも自分は一番かまどの近くにいてあったかいはずなのに、えそんなあの寒いこと問題ですかっていうふうに思って、これはあ随所に主事はないなと思った。あのすいません、冷たい猿が作っちゃったもんだから、そんなことはないよ。だってさ、しかもほらみんながさ、あ寒とか、なんか寒寒とか言うとさ、セバスチャンもうみんなにごめんなさいごめんなさいって思って回ってるのに、みんながあ寒とかって言えばなんか責め立ててるようなもんじゃないですか。しかもさ、自分は一番かまどの近くにいてあったかいはずなのに、しかも餅を焦がすんですかと私は言いたかったけど、まああまり言いませんでしたけど、あのまあまあそういうことで、人のせいにしてはいけませんね。あの寒いなら寒いのを受け入れたらいいんですよ。今日の座禅はストーブなし、それでいいじゃないですか。それが随所と主となるっていうことだと私は思ったです。それは一人一人ですね。一人一人が、私が思って小学さんが思わないのはまあ勝手ですけど、それは小学さんの修行にはならないんですね。それは他はこれに我にあらずっていうこと、一つの、 あの考え方だと思うんですけど、自分が思わなければ、自分がやらなければ自分の仕事にならない、イコールそれは修行にはならないということで、だから言い訳をしないというのは、この随所に主となるっていうことの一つの大事なポイントかなと私の中で思っています。まあ考えてみると、私大概まあ小学さんのことよく言うんですけど、あの自分は多分自分の中で言い訳してるところは山ほどあって、まあ、多分小学さん以上に言い訳、口に出さないまでも言い訳を思ってるのが、まあ、私ですから、まあ、すいません小学さんで、なので、まあ、自分でどう責任を取るかっていうことだと思う。だから一つまあもうこれも本当に耳にタコができるぐらい道長さんから聞いてるんですけど、やらない、やれない、しないのがサムの後道具を片付けるということですね。まあ自分を振り返ってもそうは分かっていてもうっかり忘れてしまうんですね。うっかり忘れてしまう、そして後で思い出していけばいいけど、まあ多くの人がもう投げたら投げっぱなし、あの道具だけじゃないですね、自分が使っている手袋、私の手を保護してくれている手袋、あ軍手が浅はかにも私はいろんなところに置いて、あのどこに行ったか分かんなくなってしまう、そしてスペアの手袋をまた持っていく、これは随所に主となってないですね。そのグローブじゃ軍手というものとの、
対面した時に、私はその軍手に責任を取ってないですね。でよく見かけるのはその辺に靴下がいっぱい投げてあったり、あ最近はねあそこにね洗濯物がずっと置いてあったりする。それは随所に主となってないっていうことですね。自分の洗濯物自分がちゃんと片付けるっていうことは、あの洗濯物に対して自分が責任を取るっていうことだと思うんですね。それは、自分が自分であの管理するマネージする自分の行動も、うん、まあ、強いては修行も自分が管理するっていうことが、他はこれに他はこれ我にあらずだと思うんですね。自分がやらなければ何も起こらない、何も起こらないですね。ということで、随分最初の頃に、道元禅師は天祖盤を持って同心となすと言いました。まあ、私たちの日常のこんな小さなあの出来事はそんな大したことじゃないかもしれない、ましてやそれが同心ですかとかって思うと思うんですけど、あのそういうことの積み重ねだと思うんですね。あ、別のところで、道元禅師は功徳懐中一滴も譲ることなかれ、禅言三条一陣もまた積むべきかという言葉を、書いてます。まあ、大きな海の海にはたくさん水がある、もう私たちはもう計り知れないぐらいの水がその中のわずか一滴の、一滴ほどの水の分量でも、まあ、それは私たちの日々の例えば軍手をなくしてしまったとか、あ鎌をしまい忘れたとか、そういうことが一滴の水だと思うんですね。そういうことすらできなくて、何が大きな海になりますかと、そういう功徳が詰めますかということだと思うんですね。小さな目に見えない埃のようなものでも積み重ねれば大きな山になる、その一つの見えにくい小さな埃でもやらなければ積まなければ山にはならないというふうに受け取っております。ということで、あのこの立派な道元禅師やの、教えであったり、この立派な和尚さんの、出来事がこう華々しく書いてありますけど、言うところはどんな日常の小さなことでも、例えば、まあ、安泰寺で言えばスリッパを並べるとか電気は消すとか、そういうことを自分たちがやらなくて、他に何をもって、修行と言うんですかと、何をもって、自分はここで修行してると言うんですかと、言えるんじゃないかと私は受け取りました。でもう一つ、この他はこれ我にあらずにつながることで、私がもう一つ思いつくのは、まあこれは道長さんがねいつも言ってる、お前が安泰寺を作るっていうことと、お前なんかどうでもいいということですね。一つのこのお前が安泰寺を作るっていうのは、安泰寺に入って積極的にその安泰寺の生活に関わっていくこと、私は知らないとか、だからまあ依存したり、まあ、無関心
だったり畑のことに無関心。私は、田んぼ係じゃないから田んぼのことはよくわからない。いや、まあもちろんわからなくていいけれど、じゃあ何やってるのかなというふうに、注意をして、あ、この季節はあの今種の準備をしてるとか、畑ではこのために今こういうことをしてるんだなとかっていうことを察知することはできるんですね。それはあの一人一人のアンテナ次第だと思うんですね。そういう察知する、アンテナを立ってるか立ってないか、私の係じゃないか知らない、あの人がしてるから知らないとか、あ、私がやったんじゃないから知らないとかっていう、まあこれも責任を逃れて、言い訳をして、いやもちろん私は言い訳はしてもいいと思うけど、言い訳をした中からじゃあ自分が何を学ぶかっていうことだと思うんですね。また次も同じようなことをして、また同じ言い訳をして、それはなんか一向に、まあ、出口のないあのブラックホールに入るだけなような気がしますけど、お前が安泰寺を作るっていうのは、あの俺の畑係を作るんじゃないんですね。俺の天蔵、メイン天蔵を作るんじゃない。俺の田んぼじゃなくて、安泰寺の田んぼを私が作るっていうことだと思う。うまく説明できないです。で、もう片方、道長さんは付け加えているのは、あ、道長さんが師匠から学んだことを通して付け加えているのは、お前なんかどうでもいいと、お前なんかどうでもいいっていうのは、私が感じるのは時に、あ、俺の田んぼ、俺の田んぼ、俺の田んぼ、俺がするんだっていうところの俺に対して、お前なんかどうでもいいって言っているように思います。ということで、他はこれ我にあらずと思って、まあまあ私が最初の安泰寺の冬も天蔵教訓を臨講でしたんですけど、そうですね、ここ他はこれ我にあらずと、誰がお前がしなくて誰がするっていう、そう思って私もですね、そうだ自分がやらなきゃと思ってせっせと励みました。天蔵の時には愚昇さん2人で、フェイス係をしたですね。愚昇さんと愚昇さんなんかあれだね、なんかね、うん、じゃあその時誰かにね、天蔵になると誰かに頼まないといけない、の誰かがいない、誰かがいないので、じゃあ私がしようということで天蔵当番にしてて、フェンスのチェックも行きました。夕方の何時ぐらいか時間が空くので、まあ30分もかからないので、それも私は可能だと思う。お前がやらなくて誰がやると、ということでフェンスの係は私の係だと思ってやってました。うん、ところがですね、私、いつだったかな、3年前、4年前か、トラクターがひっくり返ってトラクターの下になったんですけれど、そして肋骨骨折をしました。あ、小学さんが来る前だったと思うんですよ、ね、多分小学さんが安泰寺に来るちょっと前に、夏の、畑を興奮しようと思って、道長さんがいない間に私は道長さんの大事な、いい安泰寺で一番優秀な働き者のトラクターに乗って耕した。その帰り私は運転を誤りましてひっくり返りました。で、私はトラクターの下敷きになっ
なり、はい、肋骨骨折だったんで意外と死ななかったんで、まあ、自分でもびっくりしたんですけど、です。まあ肋骨骨折ぐらいで済んだんで、まあ、入院しなくてもよくて安泰でしばらく、うん、まあ、うん、まあ同じように過ごしせると思っていた。まあでもそれにしてもその怪我した次のサイクルは私が転倒だったんで、うん、あの時はムイさんだったと思う、ね、ムイさんその前にも転倒だった。で私の転倒も自分がすると言ってくれて、あ、やってくれた。まあ、それがすごく申し訳なくて申し訳なくてでなんかこう足手まといになっている自分がこうみんなに申し訳ないという気持ちでいっぱいになり、ね、肋骨骨折でこう固定しているんだけど、な台所に来てはなんかちょっと手伝おうかとか、なんとかしようかなんとかしようかとかっていろいろ言っていたら、ムイさんにあのエコーさんがしたら僕が変わった意味がないでしょってはっきり言われたんですね。で、うん、でも意外と動けるしほらとか言って、足も元気だし、まあ、右手は使えるし、まあ、左手も使おうと思えば使える、別に指があれしたわけで、そうすると君はトラクターの下敷きになった、僕はならなかった、それだけだよ、だからあなたは休みなさいとはっきり言われた。なんかその言葉がちょっと妙に、ぐさりときまして、反省しましてね、あのしぶしぶ部屋に帰って布団に入って、みんながすごい心配してくれてるのに、なんか私そのみんなの心配に、配慮してなかったなとすごい反省、しましたね。その時に、あ、その時に思ったのが、あ、私の仕事だから私がやらなきゃ、私やらなきゃ申し訳ないっていうことはややもするとお前なんかどうでもいいというところに、至るんじゃないかなと思いましたね。なので、まあもちろん道元禅師はあのもっとそれを含めてのこの他はこれ我にあらずという意味合いですけど、まあ、私はちょっとまだそこまで深く、解釈ができないんですけど、私がやらなければと思ったところには気をつけないと、ああオレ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 節というか、まあ、特に私の性格がそうなので、あのに周りと協調しないとあのうまくやあの、する周りと協調することも大事だなというふうに、頭では分かってたけど、身をもって感じたのがその時だったんですね、うん、というのでこの私他はこれ我にあらずというのは、要するに自分でやらなきゃいけない。あ、もう一つ言葉を借りれば、沢木老子が兵一つだって人と貸し借りできんやないかいっていうことをね、結構あの面白い、パッと気を引く言葉なんですけど、みんな私はエコという体を持って生きているしかない。私が昨日も言ってたけど、ミカエルさんの人生は歩めない。ミカエルさんの代わりにトイレは行けない。私はミカエルさんの代わりにおならはできない。だからミカエルさんの修行はミカエルさんがやらないと、ミカエルさんのものにはならない。
兵一つだって人と貸し借りできんやないかいっていうことだと思う。それは強いては他はこれ我にあらずというふうに受け取っています。まあ、それは、まあ、逆から言うとじゃあどういうことかというと、自分で私は一つには言い訳をしないで今の目の前の自分のやるべきことができるかどうかということは一つの指標にしているところです。ただ気をつけないといけないのはオレオレですね。自分のみんなに悪いっていう気持ちを優先させてしまったら、それは本当の意味で自分を生きてることではないと思います。ちょっとこの辺は説明が難しいです。Now I talked aboutOthers are not me. One of idea. I heard from the Aoyama Roshi, the one of teaching one of sentence of the word. 随所に主となる means everywhere you are.Take the initiative. Take the initiative yourself. 随所に主となる。主 is a kind of owner yourself. Or manager yourself. Kind of like this meaning, I think. And then...I mean, I talked about one of the examples about the soji. We can be owner everywhere, every moment. Own self. For example, the soji, cleaning. If you cleaning, do cleaning,I should clean everywhere. For example, now on the corridor, we put a table. But sometimes we skip this area, small area. Then still dirty behind of the table. That is not cleaning.Because cleaning is, meaning is a clean, make clean. So if not clean, it's not cleaning, my idea. So if you take responsibility yourself for the cleaning, we should clean.I should clean, I think. So, for example, the next to the window, we don't clean. But if you have the responsibility or many owner yourself, then you see the dirty place, you can clean. I think that's me.One of the example. And Dogen said,
った天蔵は盤を持って同心となす。どこに書いた。For the tenzo, rolling up the sleeves is the mind of the way. This rolling up the sleeves meaning is the old Japanese style. The kimono is the sleeves very long. And then if we walk with the kimono, it's a little bit trouble. This sleeve, so the all the people use the rope to tie in the sleeves like this, like this. This means is a for working preparation, a preparation for working the this roll up the sleeves. Dogen said this is the mind of the way. The meaning is the just the do the tenzo job, tenzo responsibility. The this tenzo meaning is a manager of tenzo. So sometimes many lay people. Helping the tenzo the all the time, and then sometimes they don't care the what is how we do or something. So Dogen, I imagine that Dogen said the roll up the sleeves is the mind of the way that. The connect of the Dogen's teaching from the Tenzo Kyoku. So the other is not me. Also this today's part also. Tenzo said, I have to go back today. I should do tomorrow preparation, offering for the people. This is, it's not only the working level, that's because I'm sorry, ちょっと、そう、そう、あ、ちょっと難しい、はい、yes, so that's, the other is a not me, a meaning the Sawakiro idea you cannot
You cannot. Cannot exchange the weak wind. What's the meaning? The sabak is the word. You cannot exchange the other. Sabak said. That's meaning I cannot leave the Sebastian's life. I cannot leave your peace, or I cannot do the your yesterday Mikhail said like this. So that's if you I don't do something. It's not my action. I want to know myself more concretely, so I'm thinking the, what meaning then I thought that's meaning it's I shouldn't make excuse myself. I thought take responsibility myself. That's my idea. And then connect of the Shogakusan's example. で最後にその文字と弁当ということが出てきてます。まあ明日の小学さんのところで小学さんが教えておく。私が一つこの思ったのは言葉とは何ですかと、文字とは何ですか、弁当英語ではwholeheartedly engaging the way ということは何ですかと道元禅師の大きな質問が最後に出てきています。これは何か、まあこれはまあずっと私もわからない、ああでもないこうでもないと考えている部分ですけど、最近読んだ本で一つあったのが、言葉から出て言葉に出るという言葉に出会ったね。でこの言葉はどんなあれで言われてるか、どういう意味かというと、私たちは何かを言葉とか文字で表す、それはまあ共通の認識のものなんですけど、ところがその言葉を言われただけ、文字を見ただけでなんとなく理解した気になっているではないかということの一つの、あの、分
分かったつもりになっているいろんなこと、まあ、人からの言葉だとか、あ、読んだ本だとかいろんなことについて、それは果たしてどういうことだろうか、どういうことかなということをもう繰り返し繰り返し自分の中でこう問い返すと聞き返す、自分の中で考えるというか、もう、あ、考えるというより、なんだろうと思って、その疑問を持っているっていうことが大事だと、あ、大事というか、あ、聞き返すことだと。で、そうしてると分からなくてとても苦しかったり、まあ、もしかしたら誰かが言った言葉が受け取れなくてそれが苦しかったりするんですけど、そのままに、ずっと自分の中で問い続けていると、ある時ふっと答えが出てくる、それが自分の言葉になって出てくる。もしかしたら最初の自分が聞いた、見た、疑問に思った言葉と同じ言葉かもしれない、それは。だけど同じ言葉なんですけど、初めの分かったつもりになっている言葉と今問い続けてふっと出てきたその言葉は違うはずだという、言葉から出て言葉に出るっていうのは言葉、そういうことだということで、でもなんか それはなんかすごく感じることが あるです。それこそ言葉には出せわじゃうまく出せないんですけど、説明ができないんですけど、それこそまた青山老師が言ってたことは、いつもアンテナを張っているっていうことが大事だと。それが問い返すってことだと思うんですね。自分の中でそのいつも疑問に持って、そのことについてどう自分の中で処理できるかということを問い続けることが、まあ、青山老師の言葉で言うとアンテナを持っているっていうことだと思って、感じましたけど、だからもしかしたらその道元禅師のこの文字とは何ですかと、弁道とは何ですか、修行とは何ですかということは経典から学ぶ、まあ、それこそ彰子がいてその教えがあって、その中で学ぶいろんなことを学んでいく、その言葉から言葉に出るのかな、問い続けていくっていうことは、すなわちそのことがその修行という意味合いじゃないかなと、私はちょっとそんな風に理解というか、そんな風にちょっと感じた、最近のこの文字と弁道ということを、それこそまあ輪行にも当たってるということもあって、まあ自分の中でこう問い続けていっていたら、ふとこの言葉から出て言葉に出るという言葉に出会って、そのいろんなことを自分の中でこう、まあ、一つの活動ですね、なんかそれはその外側だから内側の活動なんですけど、問い続けていく活動が一つにはあの修行という行為なのじゃないかなという気がしました。まあそれは私の最近の感想です。ということで、今の言葉から出て言葉に出るはもう英語ではちょっと私話せませんと申し訳ないけれど、私からは以上です。このパートからの学びは以上です。まとまらない、いつもまとまらない話で申し訳ありませんが、私の話は以上です。
I'm sorry, I cannot explain the last part to me. Very difficult. So, yes, that's all from my side. So, is there anything else, the question or opinion or something you are feeling from the Tenzo Kyoku? I hope to we can share your idea. ご質問、ご意見、その他ありませんか？あの、君のそれみたいにストーリーの小学校さん、ストーリーの小学校さん、Yes, I about 小学さんのストーリー、the I connect of the 随所に主となる、で、you the takeOwn responsibility yourself, or your like manage yourself. This word from this word, I talked yesterday. I saw the fire, the Kamado fire, and the smoke was from the pot around the pot. Not smoke, something charcoal to float the, and then.I checked in the fire, and so much wood inside, and then the wood difficult to burn because too much inside. Then they make so much smoke. So I told him, this is too much wood, difficult to burn or something. Then they connect about Hiroman.Stove. And then he said that also so many smoke sometimes, so we have to know the exact to best way to use the stove. So we shouldn't use he said, now we don't have so much small wood, or so much big wood. I'm sorry. Maybe I thought at that time, he said excuse. He said excuse. It's not the Yeah, that meaning is it's not my responsibility. It's not. I don't know. I didn't do kind of like this. I felt so. Yeah, that is not the 随所に主となる is not the 随所に主となる the, Also, yesterday morning, Mikael-san bake the mochi.And then, yesterday in zazen, the morning zazen was didn't work the stove, and then we were cold, yeah, of course, but and then maybe so big fire and the stove is 300 degrees too hot, and then mochi was burning, then.Mikael-san closed the window, controlled the fire. And then after that, Shogaku-san came to here. Wow, very small fire. They're so cold today, so better to open or something, he said. Wow, cold, not so big problem. I thought maybe problem is that the mochi will be burned. So,The cold is not so big problem, and he working near the Kamado. He is most hottest person in yesterday morning. So
so, but this is not the Zushon Shutonaru. That's meaning. But I'm sorry that you cannot understand so much. I guess. That's the Chogakusan example like that. Thank you. 他にありませんか? I'm just thinking loud, so I don't just like I ask myself when we have the story from yesterday, from Mikael-san, and the first part of the story today. So I ask myself why Dogen puts these two stories with these different tensos directly next to each other, because I read actually the same in it for me. So. Did he only want to make a point on this, or is there really like two different things to of course, maybe Mika saw yesterday something else in it. For me, it's just like take responsibility and face every situation seriously and don't try to escape from the situation. So did he want to make a point? Just a question for everybody maybe. Or can I read them differently? Why that the question is why like if Dogen, like yeah why don't like put these both stories like both directly story. next to each other? Is it like like I said, I just think loud. Is it like you want to make a point like strong, or is it like like different to read, other intention from him to, or meaning behind. I thought he wrote very precise the situation, that very precise. He wrote situation very the precise. For example, the old man. Nani. For example, he carried a bamboo can, but had no hot on his head. The sun beat down on the hot pavement, and the sweat flowed down and there's, so he wrote so situation so very. Also, the today's part. Also, in the conversation, he wrote the for example, 35. He walking to buy the shiitake, or he's the 61 years old or something. Many situations he wrote very small things. I think the also that Dogen want to tell us about the tender mind. We can know from this situation. He wrote the tender mind, what is how the tenzo, how what is motivate, or how is how do the tenzo work,
what is wholeheartedly engaging the way or something. So that this the example we can note the real example. So use just two as your. Yeah. So two different case and also that he got big shock from the two tenzo. Yes, it's like yeah. So maybe I'm just like this experience. Because for him the tenzo is not a monk practice. At that time, he didn't think just the practice, Buddhism practice is only the reading the text or chanting or the zazen or something. But he has to change his idea 180 degrees. The first story, maybe there is just said he's so impressed from the tenzo, and then the next one he already calls the tenzo the tenzo zenji. Mm. Yeah. And also the after the tomorrow the connect, everything connect, but tomorrow also the story is a connect with his idea. Shogaku-san. Part also same on that's it's also big point of the in the tenzo kyoku. What is tenzo or what is practice or what is the wholeheartedly engaging the way or something that connect. So he want to write. He wanted to write this important place. Then he brings this many examples together. But that's only my idea. So that if Shogaku-san has an idea, he can talk. He will talk us tomorrow. Arigatou. Sure.